ご利用いただきまして誠にありがとうございました。乗務員一同、皆様の旅の平安をお祈りいたしますとともに、またのご利用を心よりお待ち申し上げております。みなかみ、大宮でございます。上野駅までの停車駅と到着時刻をご案内いたします。次の長岡は15時50分、小出16時15分、越後湯沢16時42分、みなかみ17時13分、大宮18時43分、終着上野19時5分の到着予定でございます。